大谷翔平。そのバットが再び火を吹いた瞬間、球場全体の空気が一変しました。前日の試合で今季17号となる先頭打者ホームランを放ち、チームを勝利へ導いたばかりの大谷。その勢いは一夜明けても全く衰えていませんでした。むしろ、ここからさらに加速していくことになるのです。日本時間6月24日、ドジャースは敵地でツインズとの3連戦第2戦に臨みました。大谷はこの日も1番 DH でスタメン出場。すでに前日の一発でチームの今季50勝到達に大きく貢献していた男が、再び主役の座に立つことになります。試合開始直後でした。初回、先頭打者として打席に入った大谷。相手先発ゼビー・マシューズと対峙します。カウント1ボール。迎えた2球目、87マイル、およそ140キロのチェンジアップが投じられました。その瞬間です。大谷のバットが鋭く振り抜かれると、打球は凄まじい勢いで舞い上がり、そのまま右翼スタンドへ一直線。観客が立ち上がる。ベンチが沸く。そして実況席が絶叫する。飛距離414フィート、およそ126メートル。文句なしの一発。これが今季17号となる先頭打者ホームランでした。父の日の特別な水色バットを使用した前日の試合では1安打に終わっていましたが、この日は開始わずか数分でスタジアムの主導権を奪います。第2子誕生後の復帰戦で放った16号。そして前日の17号。さらにこの試合でも豪快な一発。家族に新たな命が加わったその直後から、大谷の打撃はむしろ一段階上のレベルへ突入しているように見えました。しかも、このホームランには数字以上の価値がありました。今シーズン6本目の先頭打者ホームラン。そしてメジャー通算30本目の先頭打者アーチです。日本人選手最多記録を持つイチローの37本まで、残りわずか7本。さらにメジャー史上最多記録であるリッキー・ヘンダーソンの81本という偉大な数字も、決して夢物語ではなくなりつつあります。ドジャース移籍後に限っても24本目の先頭打者ホームランとなり、球団歴代1位の32本まであと8本。ドジャースという伝統球団の長い歴史の中で、大谷翔平という名前が着実に刻み込まれているのです。しかし、この日の大谷は初回のホームランだけでは終わりませんでした。第2打席は3回無視、相手投手との粘り強い勝負が続きます。ファウルで食らいつき、なんと10球目まで持ち込む執念の打席。結果はピッチャーゴロでしたが、その内容は相手に大きなプレッシャーを与えるものでした。5回一死で迎えた第3打席ではフルカウントまで持ち込みながらファーストゴロ。7回無視一塁の第4打席ではロジャースと対戦し、セカンドゴロ併殺打に倒れます。数字だけを見ればホームラン以降は沈黙したようにも見えます。しかし、それは違いました。真の恐怖は試合終盤に現れます。1点差のまま迎えた9回、西一塁。打席には当然、大谷翔平。ここでツインズベンチは決断を迫られます。勝負するのか、それとも避けるのか。そして彼らが選んだ答えは、申告敬遠でした。モリスは勝負を避けたのです。ホームラン以降ヒットは出ていなかったにもかかわらず、最後の最後まで相手に恐怖を与え続ける存在感。それこそが現在の大谷翔平の価値を物語っていました。試合そのものも激しい展開でした。初回、大谷の先頭打者ホームランでドジャースが先制。ところがその裏、ツインズの主砲バクストンが25号ソロホームランを放ち、すぐさま同点に追いつきます。まさに一進一退。しかしこの日、試合の流れを支配したのはドジャース投手陣でした。先発にはクラインがオープナーとして起用され、2回からラウアーが登板。このラウアーが圧巻でした。なんと6イニングを無安打。ツインズ打線にほとんど反撃の糸口すら与えません。ロバーツ監督も試合後、球威だけではなく、緩急と組み立てで試合のペースを支配していた、と高く評価しました。そして均衡が敗れたのは6回。同点で迎えたこの回、フリーマンが豪快な13号ソロホームラン。ドジャースがついに2対1と勝ち越します。先制は大谷。決勝弾はフリーマン。そして投手陣がリードを守り抜く。まさに王者らしい勝利の方程式でした。大量得点こそありませんでしたが、隙のない野球で勝ち切ったドジャース。この勝利によって成績は50勝29敗。貯金は21。そしてメジャー全30球団の中で最速となる50勝到達を果たしました。ただ、その裏では新たな不安材料も生まれていました。タッカーが腰の痙攣で途中交代。
さらにラッシングは投球をマスクに受けた影響で脳震盪検査の対象となりました。ロバーツ監督はタッカーについて深刻ではないとの見方を示した一方で、ラッシングに関しては翌日の出場がかなり難しいとの認識を明かし、マイナーからの補強の可能性にも言及しています。故障者が続出する厳しい状況。それでもドジャースは勝ち続けています。ロバーツ監督はリーグ最速50勝についてこう語りました。故障者や予想外のアクシデントが起きても、その度に代わりに出場した選手たちがしっかり役割を果たしている。それこそが今のドジャースの強さなのだと。そして監督が最後に最も力を込めて語ったのは、やはり大谷翔平についてでした。ここ数週間の打撃状態について問われると、ロバーツ監督は迷うことなくこう断言します。彼は自分のストライクゾーンを完全に支配している。際どい低めのボール球には手を出さない。無理なスイングをしない。そして有利なカウントへ持ち込み、仕留めるべき球だけを完璧に捉える。それが今の大谷なのです。ホームランを量産する理由は単なるパワーではありません。選球眼、我慢、状況判断。そして圧倒的な技術、すべてが高いレベルで噛み合った結果なのです。第二子誕生という人生の大きな節目を迎えながらも、そのパフォーマンスはむしろ向上しているように見える大谷翔平。メジャー通算300本塁打まで残りわずか3本。そしてイチローの日本人最多先頭打者ホームラン記録も視界に入ってきました。勢いは止まるどころか、さらに加速しているようにも見えます。果たしてこの量産体制はどこまで続くのか。そして歴史的な300号到達の瞬間はいつ訪れるのでしょうか。今、メジャーリーグ全体が大谷翔平の次の一振りを固唾を飲んで見守っています。そして試合後、ロバーツ監督が発した言葉は、多くの関係者をうならせるものだった。彼以上の打者は存在しない。それは決して大げさな賛辞ではなかった。なぜなら、今の大谷翔平は、まさに誰も止めることのできない領域へ足を踏み入れようとしていたからだ。数字が、その事実を物語っている。6月に入ってからの大谷は17試合で7本塁打。月間打率は3割5分。さらに OPS は驚異の 1.256。まさにメジャーリーグ最高峰の打撃成績を叩き出していた。しかし、ロバーツ監督が特に注目していたのは本塁打の本数ではない。その内容だった。実は5月までのホームランには、ボールゾーンの球をパワーでスタンドまで運んでしまった一打も少なくなかった。だが6月に放った7本のホームランは違う。すべてストライクゾーン内の球を完璧に捉えたものだったのだ。つまり今の大谷は、力任せに打っているわけではない。相手投手を見極め、狙い球を絞り、確実に仕留めている。まさに完成された打者の姿だった。そしてこの日の一発も、その象徴だった。甘く入ったチェンジアップ。ほんの一瞬の失投。しかし大谷はそれを見逃さなかった。初回の第一打席。試合開始直後。相手がまたリズムをつかむ前に、一振りで流れを奪い去った。ロバーツ監督は言う。今の大谷は有利な状況になれば確実に仕留めている。打球速度、選球眼、コースの見極め、そしてスイングの鋭さ、すべてが完璧に噛み合った結果が、この6月の爆発的な成績なのだ。もちろん不安材料がないわけではない。左膝の状態については依然として慎重な管理が続いている。前日の試合でも7回の併殺打の際、一塁へ向かう走りにわずかな違和感が見られた。それでも打席に立った瞬間の恐怖感は、以前よりもさらに増している。投手たちはストライクゾーンで勝負することを恐れ始めているのだ。その人気はファン投票にもはっきりと現れていた。MLB 機構が発表したオールスターゲーム第2回中間結果。そこでも大谷翔平の名前は頂点にあった。リーグ DH 部門で獲得した票数は231万735票。両リーグを通じて堂々の全体1位である。25日まで行われる一次投票でリーグ最多得票となれば、オールスター先発出場が決定する。リーグ2位は同じドジャースのマンスリーで193万3390票。3位もフリーマン。ドジャース勢が上位を独占する中でさえ、大谷の数字だけは別格だった。そして誰もがこう感じ始めていた。今、大谷翔平は単なるスター選手ではない。メジャーリーグそのものを象徴する存在になりつつある。と、そんな中で迎えたツインズとの第2戦。前日、先頭打者ホームランを放った大谷には、
当然ながら2試合連続アーチへの期待が集まっていた。ドジャースの先発はジャスティン・ロブレスキー。前回のレイズ戦では6回3安打無四球、3奪三振、無失点という素晴らしい投球を見せ、チームトップとなる8勝目を挙げている。一方、ツインズの先発はメジャー1年目、キューバ出身23歳の若き右腕、ケンドリー・ロハス。今季5試合で1勝0敗、防御率 1.26。将来を嘱望される有望株だった。そして大谷とは、この日が初対戦となる。しかし、その初対戦はあまりにも衝撃的な結末を迎える。初回、先頭打者として打席へ向かった大谷。球場全体が注目する中、ロハスが投じた初球。高めのストレートだった。次の瞬間、大谷のバットが火を吹く。豪快なフルスイング。打った瞬間だった。誰もが確信する。打球は爆音とともにセンター方向へ一直線。ぐんぐん伸びる。伸びる。そしてそのままバックスクリーン横のスタンドへ突き刺さった。球場騒然。実況席は絶叫。ドジャースベンチは総立ち。今季18号。2試合連続となる先頭打者ホームランだった。打球速度 109.8 マイル。およそ 176.7 キロ。飛距離411フィート。約 125.3 メートル。打球角度23度。まさに完璧な一撃だった。だが、この日の大谷劇場はまだ終わらない。3回の第2打席ではフルカウントから変化球にタイミングを外され空振り三振。しかし、それで終わる選手ではない。5回一死三塁。追加点のチャンスで迎えた第3打席。ここでもフルカウントまで粘り抜き、四球を選択。ヒットこそ出なかったが、チャンスを広げる重要な仕事を果たした。さらに7回に死三塁。再び勝負の場面で打席が回る。球場全体が期待に包まれる。しかしツインズベンチは決断した。勝負しない。申告敬遠。敵地でありながら観客席からは大きなブーイングが巻き起こった。誰もが見たかった。大谷と勝負する瞬間を。しかし相手はそれを避けた。それほどまでに、この日の大谷は危険だったのだ。そして運命の第5打席。9回、ドジャースがリードしたまま迎えた最終回。ヒットと四球で2、2塁。再び主役に出番が回ってきた。スタンドがざわめく。初球、内角速球でストライク。そして2球目、外寄りへ逃げる変化球。大谷の目が光る。次の瞬間だった。バットがうなる。打球は凄まじい速度で夜空へ舞い上がる。誰も追わない。外野手は振り返るだけ。打球は一直線にバックスクリーンへ。そして、着弾、特大弾、文句なし、場外球の一撃だった。打球速度115マイル、およそ185キロ、飛距離463フィート、約141メートル。今季19号となる超特大スリーランホームラン。勝負を完全に決定づけるダメ押し弾だった。敵地は静まり返る。ドジャースベンチは大歓声。そして大谷は淡々とダイヤモンドを一周する。この日、大谷翔平は3打数2安打、2本塁打、2四球、4打点。まさに一人で試合を支配した。前日に17号。この日に18号、19号。わずかに試合で3本塁打。そしてメジャー通算300本塁打へのカウントダウンも、いよいよ現実味を帯びてきた。果たしてこの歴史的な量産体制はどこまで続くのか。誰も予想できない。ただ一つ確かなことがある。今、メジャーリーグで最も熱い物語の中心にいるのは、大谷翔平。その人なのである。